方。Let's go。港区赤坂にある円通寺坂。この坂もまた実に走りたくなる坂である。今日は美味しそうないちごショートケーキにも含まれるカロリーのお話。食べ物から摂取した余分なカロリーを消費するにはやはり運動が一番。といってもどんな運動でどれだけ消費するのかよくわからないなんて人も多いかと思います。そこでいちごショートケーキのカロリーを消費するのに必要な運動量は、ジョギングならおよそ50分でいちごショートケーキの350キロカロリーを消費。日常的な歩行ならおよそ2万歩、3時間半ほどで消費されることに。このようにいろんな動作の消費カロリーを表示してくれるスポーティオウォータービート、他にも GPS ゴルフナビやフィットネスなどスポーツライフをサポートするサービスがいっぱい。スポーツシーンにはカロリー測定もしてくれるスマートな携帯を、そしてあなたにはカロリー消費でスマートなボディを。